はい、点灯お願いします。以上をもちまして終了いたします。感想お願いします。はい、はい、あの私点灯式があの毎年行われていることを知らなかったんですけど、で今回お呼びいただいてあの点灯式があるってことを知ったんですけど、あのかなりこう大規模にいろんなところに何百箇所もこうライトがあることも知らなかったですし、まあ、それ当たり前のように秋を見ていたんですが、いろんな方の苦労があって準備があってこういうのがあるってことを初めて知ったので、まあ、これからはきちんとこう、お祭りごとイベントごとがあるときはあのしっかり見に来ていろいろ魅力を伝えていきたいなと思いました。このもみじ谷のライトアップは、はい、これ来たのは初めてですか？いや来たことはあるんですが、点灯式っていうのがあるのは知らなかったです。昼の弥彦も結構来ますか？はい、昼は結構来ますね。あのもみじ谷もあの昼間は来ることはいっぱいあるんですけど、夜はあんまり来ないですね。仕事ではタクシーでは来ることはあるんですかね？よくありますけど、あの先週、ま、あのもみじ谷お客様連れてきたばっかりで、ちょうどここ回ってました、みんなで。お客さんの反応はどうですか？いやもうとってもいいところで、あの皆さんやっぱりすかさず写真撮られてましたね。はい、一番魅力ってこういう魅力はどんなところですかね？そうですね、あのもみじ谷に関してはあのどこを歩いても清掃がしっかりされていて、あと木の枝のこうなんていうか枝切りとかも すごい常に管理の方が回ってらっしゃって、あの綺麗にされてるのを見ていたので、いつ来ても絶対に綺麗だっていうところが魅力かなと思います。その時なくしたいかなと思うんですね。で、俺、そのトイレットペーパー入れてもらったと思うんで、
一緒に撮れない。